かり通る。この機を逃すな！畳みかけるぞ！遅れるな。滅する。わしのためにしっかり働いてもらうとするかのう。まかり通る。
遅れるな。滅する。この機を逃すな。畳みかけるぞ。わしのためにしっかり働いてもらうとするかの。この機を逃すな。畳みかけるぞ。
遅れるな。わしのためにしっかり働いてもらうとするかの。無益な血は流したくない。引いてくれ。遅れるな。この機を逃すな。畳みかけるぞ。わしのためにしっかり働いてもらうとするかの。滅する。Thank you.
滅する。砕けよ。バカだ。行くよ。なんだと。これでどうじゃ。君に焼かれよ。なんだと。そこだ。なんだと。バカだ。はなんだと。バカだ。まごときにこ、思った以上の損害だな。まさかあそこまで集団として機能するとは思わなかったぜ。散ったゴブリンやオークはリグルス軍が追撃をかけているわ。あれだけの数、どこに潜んでおったのか不思議ではあるが、放っておいてまた集まられても厄介じゃから。オークやゴブリンが一団となり誰かの命で人を襲うという話は聞いたことがありません。あれが彼ら本来の姿です。圧倒的な存在に率いられた時にこそ進化を発揮する。闇の軍勢とはそのように作られた者たちの集団なのですから。作られた。バカなこと。命を作り出すことなどできるはずがない。人の身であったならばです。神にはできるのです。いえ、命を創造するなどたやすいこと。聞いたことがあるはずです。古の神と神との戦いのこと。おじいちゃんがよく話してくれたわ。とっても怖いお話で、悪い神様が世界を滅ぼそうとしたんでしょ。あんなのはおとぎ話だろう。信じる信じないは勝手です。
しかしながら闇がその力を取り戻しつつあるのは確かです。ゴブリンやオークたちは悪しき神々の先兵です。ですが名手を失い長らく野に散っていました。それがまとまりを見せた。奴らをまとめることのできる名手とでも呼べるものが現れたということか。その手足となって動く者たちと言った方がいいかもしれません。黒の騎士、狙いはウィンフィールドの持つ腕輪だとすると、なるほど、そういうことか。エルフの封印が邪魔で腕輪のありかは分からなかったが、何らかの方法でこの大陸にあることだけは突き止めた。とはいえ大っぴらに探し回ることもできない。そりゃ当然だな。黒の騎士はもちろん、ゴブリンやオークが一斉に動き出したら何事かと思うからな。そこでグリダマスに目をつけたというわけか。ハーツホルト陛下はむやみに戦火を広げるようなお方ではなかった。苛烈ではあったが高潔な方だった。だが辺境地やそこに住む人々、特に多種族に対する偏見はあった。付け入る隙がなければ操られなどしまい、それだけの人間だったということだ。今となっては腕輪の所在はつかめた。もう姿を隠している必要はなくなったわけだ。それでも御台自らお出ましになれるほど闇の力が強まっているわけじゃないんだろう。闇は名手と呼ばれる者はその力を、勢力を完全には取り戻していません。ディシャナ殿、陛下は、ハーツホルト陛下は元に戻るのだろうか。あなたの国の王はここにいるウィンフィールドやブラッハムと呼ばれていた者と同じような特殊な装身具を身につけてはいましたか。そういえば黒の騎士を見かけるようになる少し前だったか、地方領主の献上品の中に指輪があった。その指輪を身につけるようになった頃からご様子がお変わりになられた気がする。あの指輪を破壊できれば元に戻るのであろうか。さあどうでしょう。そもそも破壊できるかどうかも分かりません。ブラッハムでしたか。現に彼が身につけていた腕輪は皮膚だけではなく肉や骨までとも一体化し、それだけを破壊することはできませんでした。この広大なルクレリアをディグルス一国で支えるのは酷というものじゃ。そのためにはハーツホルト王にも正気に戻ってもらわないとね。黒の騎士、メルヒオルも操られていたという。答えは目の前にある、だろ？そうだな。行こう、グリダマス。